私たちはコギャルモデルです。今日は私たちの自己紹介をしていきたいと思います。イエーイ。それではどうぞ。最初にコギャルについて紹介していきます。コギャルは小学生ギャルによる小学生ギャルのための小学生ギャルメディアです。活動内容はコギャルを SNS で発信したり、月に1回ウェブ表紙を公開したりします。年に2回発行されているギャル雑誌エッグでブックインブックとして掲載されています。私たちはキッズアーティストとして世界デビューをすることを目標にしています。ダンスボーカルレッスンを受けてる様子が YouTube に載ってるので見てな。はい、どうも、小顔専属モデルのナーピアです。担当カラーはピンクです。ギャルに目覚めたのは何歳ですか？6歳。どうしてギャルになろうと思ったんですか？エッグの大阪スナップの時に雑誌に載って雑誌を買って、それでいろいろメイクを研究したりしてギャルになろうと思いました。好きな食べ物を教えてください。ラーメンとうどんとたこ焼き。おー、いいね、大阪っぽいね。あと、ブロッコリー。東急。ブロッコリー？東急。東急？違う。キュウリ、キュウリ。あ、キュウリ？あと、あとキュウリね。あと？あと？じゃあ逆に嫌いな食べ物は？何やったっけ、なんか紫の。ナス？なんか丸いみたい。あ、ナス！ナス？なんてんじゃん。え、でもなんか違う。放課後は何して遊んでますか？公園？あ、公園で何した遊ぶの？ブランコと鉄棒。うん、おー、鉄棒得意？ふん。いいですね。最後に一言。コギャルをもっと雑誌とか広めていきたいです。頑張ります。ノアビーでした。やっはー、クラゲルと言ったら、ゆなち。イエーイ。小学校4年生、9歳です。よろしくお願いします。担当カラーは紫です。ゆなちがギャルに目覚めたのは何歳ですか？8歳の時です。どうしてギャルに目覚めたんですか？みーちゃみちゃんが好きで、エッグの YouTube を見てて、そしたら小学生ギャルのジュナちゃんが出てきて、小学生でもギャルになれるんだと思ってギャルになりました。好きな食べ物教えてください。好きな食べ物は、お肉とイチゴとアイスです。アイス何が好きなの？バニラのクーリッシュとか。あ、いいねです。いつも買ってます。逆に嫌いな食べ物。嫌いな食べ物は人参と葉っぱみたいな、なんか変な野菜、ほうれん草みたいな、まあ、葉っぱ系のなんか、ね、クローバーみたいなやつです。ゆなちは放課後何して遊んでますか？放課後家で遊ぶときはゲームとかリカちゃんで遊んでて、外で遊ぶときは大体公園とかなので、公園の遊具とかで遊んでます。公園の遊具で一番好きなやつ、ぶら下がってなんか前に出るやつ、なんか、あー、ターザン、ロープのやつ、ターザン、うん、なんか鉄に掴んでこうやってターザンみたいなやつ。へー。最後に一言お願いします。みんなでコギャルを広めていくために一生懸命頑張ります。ゆなちでした。やっほー、ララバイ。コギャル専属モデル、小学5年生10歳です。担当カラーは青です。アナがギャルに目覚めたのは何歳ですか？9歳です。どうしてギャルに目覚めたんですか？ SNS でジュナちゃんが出てきてたら、ママが小学生だよって言われて、小学生でもなれるんだよって聞いて、ララマになりたいなと思ってなりました。いいですね。そんなララの好きな食べ物を教えてください。好きな食べ物はハンバーグとキュウリといろいろとって。じゃあ逆に嫌いな食べ物ある？ピーマンとキノコ類。あ、キノコ類です、ね、じゃあピーマンとキノコ類ということですね。じゃあダダは放課後何して遊んでますか？家で遊ぶときはインスタとか TikTok 見るか、硬質ケース、うん、カードを入れるやつにデコったり、シールとかホイップでデコったりする。おー、いいね。外だったら友達と公園っていうかなんかみたいなとこに行って話したり、お店に行って買い物みんなで行く。ちなみにララ珍しい趣味あるんじゃなかったっけ？麻雀。麻
麻雀どれくらいやんの家で。もう毎日やってる。たまーにぐらい。じゃあ最後に一言。世界デビューまでに声をうまく出せるようになってコギャルを盛り上げていきたいです。ララでした。ぷくぷくギャルの小学3年生8歳のなぎです。担当カラーは黄緑です。イエーイ。なぎがギャルに目覚めたのは何歳ですか？幼稚園の頃です。おお、どうしてギャルに目覚めたんですか？お母さんとお姉ちゃんがギャルだったのとギャルが一番可愛いと思ったからです。おー、いいですね。そんなナギの好きな食べ物は何ですか？卵焼きです。嫌いな食べ物は何ですか？お野菜です。全部？はい。おお、お野菜全部来ました。放課後は何して遊んでますか？家で遊ぶときはなんか YouTube とか見たりして、外で遊ぶときは友達と鬼ごっことかで遊んでます。へー、足早い？何か足あんま速くないです。すぐ捕まっちゃう鬼ごっこ。最後に一言お願いします。コギャルのみんなでもっと世界のみんなさんにコギャルを知ってもらうように頑張るので応援よろしくお願いします。ネギでした。小学5年生超ハッピーギャルのデュアです。担当カラーは黄色です。デュアがギャルに目覚めたのは何歳ですか？ギャルに目覚めたのは幼稚園の頃です。どうしてギャルに目覚めたんですか？幼稚園の頃に恋愛番組を見てて、そこにギャルが出てきて、そこからギャルになりたいってずっと思ってギャルになりました。好きな食べ物は何ですか？うどんと、きゅうりと、トマトと、ほうれん草と、ブロッコリーです。野菜だね。野菜大好きです。嫌いな食べ物は？タケノコと、キノコ類と、ナスと、ニンニクとかです。ニンニク。放課後は何して遊んでますか？放課後は、宿題とかやることをやってからエッグとかナッツの YouTube を見たりとか、細かい作業とかをしたりしてます。細かい作業ってちなみに何？例えばなんか折り紙とかビーズを穴に、穴っていうか通してブレスレットを作ってるとかです。最後に一言お願いします。コギャルを世界に広めて小学生ギャルを広めていきたいです。応援お願いします。以上、リアでした。私たちの自己紹介